あ、ちょいまち。ええなあ。でもね、ファリオ博士にもっとでっかい爆弾にしろって言うとけ。聞こえてへんやな。さてと、ええか。あんたらこれからミニオンになるんやで。数ヶ月前、うちの主任科学者にネファリオ博士が開発した装置。この装置は、あんたらみたいな退屈な人間をミニオンに変えることができる。開発当初は小さな不具合もあった。大きな不具合もあった。けど俺はこいつが好きやったな。こいつもや。こいつもめっちゃノリノリやっちゃったし。大丈夫。今まで分かった不具合は全て修正された。ついにあんたミニオンになれるんや。うわ、あれ見てみ。いや、すごいやろ。素晴らしいやろ。あー、さて、それじゃあちょっと待ち。これよし、訓練を始める前の規則として、まず身体検査や。人間のウイルスを持ち込まれたらかなわんからな。心配せんで、なんてことない高密度レーザー。でもめっちゃパワフルなんやで。全然いかないで。これはちょっともう、おっと、トラブル発生や。どうやらこの中に1週間もシャワー浴びてないやつがおるようや。くっさー。名前は伏せたる。でもそいつらや。よかったな、俺が寛大で勝つ時間がのうて。でもホテルに戻ったらシャワー浴びんとあかんで。まっすぐプールに行ったらあかん。他のみんなももし今逃げ出そうと考えてんねやったら、ええか、攻撃するで。オナラ号です。実はオナラ号も組み込んであるんや。さあどうする、ミニオンかオナラか。ミニオンかオナラか。あの子らは無視。あとにせ。大丈夫だよ、グルーさんはクマみたいだけど優しいの。そう、みんなオナラ号で撃ったりしない。おお、そうか。こいつらの訓練もせなあかんし。お手伝いしたい。何？訓練なら任せてや。いいじゃん。どうしようかな。やっぱりあかん。お願い。あかん。難しいね。いいじゃん。グルーさんがやるの何百回も見たもん。そうよ。ロケット工学じゃないし。分かった。理科より簡単。工学もめちゃくちゃ簡単だよ。分かった。未来のミニオン諸君、訓練は俺の娘たちが担当する。やばい。あんたら全員終わったね。ああ、今の気にせんで。けどな、イビスの言う通りやで。幸運を祈る。グルーさん、待って。もう行っちゃったよ。今日は私たちが引き取られた記念日なのに忘れちゃったのかな。そんなことないってば、アグネス。さあ、お仕事しなきゃ。よし、始めるよ。それじゃあみんな、ラボでね。こりゃ楽しくなりそう。